YouTube、 俺は今日はですね、福岡の、大名にあるですね、バンカラゾーン FD、私どもが経営しておりますバンドカラオケの店がですね福岡にございまして、そちらからお送りしております。今日はねポリスペっていうですね、クロス FM のね番組終わりなんですけれども、まあ、今日はですね年収103万円の壁について解説したいと思いますが、もうね俺正直なんかニーズがめちゃくちゃあるらしいんだけど、はっきり言って俺あんま関係ねえから、あんま調べてないわけ。103万円の壁を国民民主党の玉木雄一郎さんね、今ねちょっとグラビアアイドルとの不倫でめちゃくちゃ大絶賛炎上中なわけですけれども、彼が言い始めてすごく話題になってるんだけれども、まあ要は扶養家族の控除みたいなものが103万円超えるとなくなるみたいな話なんだけど、ちょっと増えても税額何千円とか1万円とかせいぜいそれぐらいの話で、みみっちい話なんだよねっていうと、いやフリーム運勢年収1億円だからさ、そういう風に思うかもしんねえけどさ、俺たち庶民にとってはあれなんだよ、これ死活問題でいけるよとかっていう人いるんだけど、全然もうそれから106万円の壁なの、100何十万円の壁なの、いろんな社会保険料、今度ね社会保険料、例えば国民年金とかですね、まあなんかもういろんなものがですねこうごちゃごちゃしてきてですね、パートの人でも社会保険料払わなきゃいけなくてとかですね、もうなんかねそれを企業が負担するから実質的に賃金下がるんじゃないかとか、もうごちゃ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 してて、でももう最大の問題は結局社会保障費なんですよ。で要は国家予算の中に含む社会保障費プラスアルファで年金とかまた別会、健康保険とか年金とかまた別会計でやってるから、めちゃくちゃややこしいんだけど、国家予算の規模超えてんだよね実は、その社会保障費、健康保険とか年金とかで。なのでこれをとにかくバッサリやらない限りはこれどうにもなんないですよ。で要は永続的に必要な財源なので、その要は安定的に入ってくる財源、要は国債で一時的に賄えるようなもんじゃないんですよ。だからその小手先の改革ではどうにもなんなくて、僕は103万円の壁とか正直どうでもいいと思ってる。だけど要はよくわかんない人たちはそういうところになんか共感して、税金が5000円でも1万円でも安くなるんだったらそれはお願いしたいなとか、もうちょっと働いてパートの時間を増やして5000円とか1万円稼ぎたいなとか思ってる、あなたが減らさなきゃいけない、あなたがやらなきゃいけないものはそうじゃねえんだよ。携帯代とか見直せ、マジで。俺な、ホリエモバイルとかホリエの Wi-Fi っていうのやってて、料金シミュレーターっていうのがあるよ。ちょっとアクセスしてみ、ホリエの Wi-Fi とかホリエのモバイルで検索して、そこの料金シミュレーターやってみ。家族で下手すると2年間で50万円とか30万円とか減る家庭いっぱいあるからね。103万円の壁とか言ってる場合じゃねえんだよ。まず携帯代を見直せ。俺この間ホリエモバイル、ホリエの Wi-Fi 回線1万回線突破記念みたいなやつをやったのよ。その時に iPhone の16をプレゼントするって企画、料金診断やったら、無料料金診断やったらそれやるって企画したら、一人にプレゼントって企画やったもん。ものすごい数のリップが飛んできて、みんな料金診断やってんだけど、だいたい8割から9割安くなりますから。なんでかわかる？ MVNO って 15% しか、全携帯キャリアの 15% しか加入してないからなんですよ。もう MVNO にしたらだいたい安くなるから。ということで、年収103万円の壁とか言ってるお前ら、まずはホリエの Wi-Fi、ホリエモバイルを無料料金診断行ってらっしゃい！ドコモ、AU、ソフトバンク、どれでもつながるホリエの Wi-Fi、 タイ、韓国、アルバニア、どこでもつながるホリエの Wi-Fi、 ホリエの Wi-Fi でいってらっしゃい。